どうもラッシュのゆうちょとMJ です。よっしゃこれしかないなお前。よっしゃしかないやん。よっしゃまあそのね、この公演皆さん見覚えあると思うんですけど、今日はその僕が唯一関西に帰るそのため乗りの日なんで同じ服装同じ公演申し訳ございません。で、次の企画、はい、次の企画いきましょう。はい。じゃじゃーん。この巨大風船をね買ってきましたので、これをまあどんだけ膨らむのかっていうのを、まあ、タイムでまあ満帆になったやろっていうぐらいまで膨らましていきたいと思います。よっしゃー！ファスト。わじゃ！ファストあった。よーい。ピッ。お、来た。湯たんぽや。湯たんぽや。戻ってるやん。早く。早く。早く。なるほどな。話して。死ぬ。早く。まだいけるって。俺の予想はまだいける。お、たくさん来るな、たくさん。映っちゃうぞお前ら。やめろ。勝負や勝負。これな、180分充電して6分しか飛ばへんから。ラジコンそういうもんよ。なんか頑張ってる、頑張ってるから見たって。充電して頑張れ。そうやな。頑張れよな。頑張れ頑張れー。頑張れ頑張れー。はい、やれや。頑張れこれでバレーボール。これでバレーボールでいいやん。あ、これバレーボールやろい。お、それしましよ。小学生とバレーボールしてみたい。あ、一緒にやる？やる。あ、やろう。さあ、完成しました。イエーイ。タイムは5分20秒。まあ、タイム関係なしに、もう企画変更で。これで、小学生たちとバレーボールして、もう負けたチームの、その、まあ、耳元で爆発。待って、一人違いおるって。一人で俺でかいって。上に投げんで。来た。いいサーブです。うわ